ともとご縁がすごくあった福島なんですが、そこに通って、まあ、ドキュメンタリースタイルの写真をずっと撮ってたんですけれど、まあ、そのうちにこうだんだん、自分の中で、まあ、疑問というか、まあ、怒りというかいろんな感情が湧いてきて、一番その知りたかったのは、まあ、福島の状況は何一つまだ解決してないわけですけれど、一体なんで我々はこんな、ふざけた状態にですね置かれているのかっていうのをなんか本当に、まあ全身で思ったというかそういう、瞬間があって、でそれから、そのいろんなことを調べ始めました。で特にその原子力発電所っていうのは日本に54基ですか、原子炉が54基もあって、こんなに地震が多い国なのに、どうしてだろうっていうふうに思って調べていくとですね、結局その、日本とアメリカはまあ太平洋挟んで向かい合ってるんですが、その2つの国の、核をめぐる、取引というか、まあ、対話っていうとすごく、語弊があるんですが、それが広島との朝日から始まっていて、そのまあ果てに結局福島はあるんだということが、まあ、かなり明確に分かってきて、で、なんとかそれを、僕という個人が、観察できる範囲で、形にしていきたいと思って作品を作ってます。まず僕が使っている技法についてなんですが、これはダゲロタイプというものです。で、銀板写真というんですが、これは19世紀に発明された、写真の撮り方で、世界史上一番古い、実用的な写真の撮り方です。で、まあ、なぜそんなことを、未だにやってるのかっていうのは必ずこれは聞かれるんですが、まあ、実は僕も最初、ただ興味があっただけで撮り始めたのであまり明確な、目的はなかったんですが、だんだんやってるうちに、なぜなのかっていうのが自分でも分かってきた気がします。でテーマとしては非常に大きいんですが、このダゲロタイプっていうのは非常に、僕にとっては便利な道具で、急いで、ことをなせないので、本当にゆっくり、自分の、まあ歩く速度と合わせてですね作らないといけないんですね。でだから急いでもしょうがないので、僕はその僕という非常にこうミクロな存在なんですけれど、そのまあ往復運動ですね、まあ、アメリカと日本なんですけれど往復運動の中で、出会った人とかですね、そういうものの、本当に、ミクロのまあ、物語というかそういうのを、少しずつ見ていくと、まあ、最初は巨大に見えてどうしようもないというような問題もなんか個人が観察可能な、レベルまで、噛み砕けるんじゃないかなというふうに、まあ、一応そういう希望を持って、作品を作ってます。写真家の新井隆です。日本の川崎市というところに住んでます。2014年のソースコードプライズをいただきました。僕はあの以前はこういう賞に応募したことは一度もなかったので初めてだったんですが、たまたま僕の友達が Facebook に情報を上げていて、それが締め切りの1週間ぐらい前だったと思うんですが、慌てて準備して、それで多分締め切り当日だったと思うんですけど、応募したのを覚えてます。それであのもちろん賞をいただくということは全然、夢にも思ってなかったんですが、ちょうどその自分の個展とあと、グループ展があったので応募するためのその、資料ですとかそれから、短いテキストを書いたりするのが、必要だったので、これはあのちょうどいいんじゃないかと思って、用意して応募しました。ソースコードでいただいたお金なんですが、テキサスのアートペースで、制作した、短い、短編画ですねの制作のお金として大部分使わせてもらいました。で、この映画はですね、B25 という爆撃機を現地でチャーターして、これは当時の機体がまだ残ってるんですが、まあ、空を飛んでそこから、カボチャを落とすというですね、まあ、とんでもない作品なんですが、そういう、作品を作ったんですが、まあ、それの予算で、本来なら個人のお金ではとても作れるような作品じゃないんですが、そのソースコードの賞金とそれからテキサスのまあ、現地の人がほとんどボランティアでいろんな仕事をしてもらったので、そのおかげで、作品を仕上げることができました。ですので非常に感謝しています。